はい、こんにちは、サルウィンドウェス、いきましょう、イスクスト2というわけで、の実況していきたいと思います。662日目のログイン&日記です。おー、ゆいちゃん。ういっすういっす。ぶっちゃけ超ヘロヘロっす。めちゃくちゃ疲れた。やっぱ土曜仕事休みだったというか、もろもろね。ね、仕事全体が止まってたんで、その煽りが全部今日来ました。言ったら2日分ぐらいの仕事量でしたからね。うん、そりゃ死ぬわ。そして今日、というか連休補正もあって、いつもはせめて2人はいるんですけど、私1人で全部こなしたんで、まあ全部ではないけどね。もちろん応援というか手伝ってもらったんですけど、うん。まあメイン業務は私一人がずっと全部やったりとか、もろもろあれやこれや片付けたり何やら全部やったんで、まあまあ疲れたよね。もうなんならギブアップしようかなみたいなのがありましたね。正直来年の3月までは一応頑張りたい、契約の都合上頑張りたいっていうのもあるんですけど、ど真ん中メリッ、うん、いやーね、うん、ホビスエガールズペア、ビガテガールズ4もうほうだった、ホトブ3年ガールズ3、オーバー150ガールズペア、私たちが面倒見てあげるよ、あんまりいかなかったね。正直ね、早めにギブアップしそうです。私の体がもたなそうなんですよ、真面目に。でもせめて今年いっぱいはとか思ってるところもあるんですけどね。一応繁忙期がね、やっぱ今年ね、やっぱ年末になってくるとあるんで、そこぐらいはやはり共にね、まあというか、やっぱそのぐらいは頑張ってからせめて、退職するにしてもねっていう話はあると思うんだよね。うん。まあ考えます。それでも無理してもしょうがないんで、無理して体壊すのが一番ないと思ってるんでね、考えていきたいところですよね、本当に。うん。対戦回帰 B にしました、とりあえず。結構ギリギリだったんだけど B のものでしたね。うん。アラフィーバー来ちゃいました。じゃあガツガツいこうか。でも正直ね、もう結構十分、割と十分かなと思ってる。だって順位いいよね、結構761っすよ。うん。まあ、特訓所属、もうこれはね、もうこういうゲームなんだと思ってるんで、今回はもうありすぐに確定1位なんですよ。どうしようもないです、これ。もうデリレースのような感じなんだけど。まあ、わかんないよね。誰、始まる前からありすぐみが1位になるっていう予想誰も多分してなかったと思うんだよね、多分。うん。ここまで圧倒的だとはね。ただ、あとね、まだちょっとお返信ってなんだ。返信できてないんですけど、かつてね、セイバーじゃねえや。まあ、セイバーなんだけど、ある意味ね。フェイトコラボがあった時に、もうセイバー組だけバカみたいに強かったらしいですよ。だからまあ、むしろ多分この日じゃなかったらしいですよ。なんかだからみんなセイバー大好きだったんやね。でも私だったら間違いなくイリア選んでたね。イリアスフィールフォンアインツベルも絶対私は選んでいたでしょう。うん。まあその当時私はアスクストやってなかったんであれなんですけどね。まあだからそういう自衛というか判例というか過去にそういうのもあったらしいんで、まあこれが仕様なんだっていうね。だから別にバグとかではないと。もう完全に、やっぱこれある程度人数が寄るようになってるんだね。なんかある程度なんかもう上限超えたら、入れないとかいう、なんか弾かれるようなシステムが実は入ってるのかと思ったけど、そんなことなくて、うん。みんなしてアリス組を選んだから、めちゃめちゃ人数が多いんでしょうね。だから、どんなに頑張っても、減らせないと。むしろなんなら、むしり取られていく方が多いということですね。でもさ、多分、これ見てるともわかると思うんだけど、対戦相手ほとんどアリス組ばっかなんだよね。うん。だからさ、アリス組の人は挑まれまくってマイナスにされるはずなんだけど、それ以上にやっぱりプレイ人口が多くて、あれ今私持ってたポイント、あ違う、今エリクサ使ったのかな、それがなく分かんない、全然見てなかった。あ、使ったかもしれない。もうそれ以上使わなくてよくね。うん、あとね、まあ、スコアが結構伸びてるのって今回って協力戦に被らないからだよね。うん、それはあると思った。私、そう、あんまり今回見てなかったんですけど、うん。そう、もう月曜日かぶんないんですよね。うん。だから心置きなく開幕からぶっ飛ばしてもよかったみたいな感じなんでしょうね。だから逆に言うと、昨日なんかは結構私が伸ばしたのにさ、逆に言うと全く追いつかれなかったんで、もう多分もう、序盤でガッて動いて、階級上げて、引き継がしてもういいかみたいになったのかな、みんな。わかんないけどね。あと今回ね、協力戦全く被んないんですよ。協力戦が21日からだから、うん。で、特訓イベントは17日には終わっちゃうんで、この週で終わっちゃって、協力戦の週と一切絡まないんで、うん。なんで、
人伏せの時は改めてこの特訓イベントのやつを持ち越さないで、まあその状態からスタートみたいな感じですからね。うん、だからこそまあみんな開幕からぶっ飛ばした感はあるのかもわかんないけどね。まあその辺はなんとも。あとね、私ね、見たくせに見てないという現象が起きて、結局さ、いつも毎度思ったんだけど、グループ対抗戦って上位入るメリット何なんだろうなってずっと思ったんだけど、書いてあるんだよね、これね。うん。上位1位グループからこうやってちゃんと報酬があるわけですよ。だからまあ上位グループに所属するだけでも美味しいよっていう、まあわかんないけどね、どのグループが1位になるか。まあだから運よくアリス組引いた人は今回も特攻ガチャ券5枚と協力戦エリクサー 8個とレアダイヤ5個もらえるっていう話ですね。うん。なんで私としてはまあとりあえず2位を狙っていこうかなという感じですよね。1位は絶対不可能なんで。ただね、レナス組良くないんですよね、今んとこ。だいぶ良くない。個人的に。まあ結構2位とかにいるんですよ、なんだかんだで。なんだけど、7位になることがないんですよ。なんか私が見ると大体2位か6位なんですよ。これ7位の方が美味しいんですよね。7位落ちた時が一番稼ぎ時なんですよね。うん、再開ボーナスみたいなのがつくはずだから、7位の時にガッてやりたかったんですけど、全然7位にならんから、まあ、昨日結構やったんですけど、うん、結局、多分、まあ、美味しくない状態でやったんだよね。だから7位のビリの状態でさらにライバルが来ててとかフィーバー引いてとかっていう流れが激アツなんですけど、まあそうもならずっていうね。うん。それじゃあこれ見ればわかるっすよね。だってさ、2位と3位と4位と5位と6位と7位ってほとんど僅差なんですよ。これだからこういうシステムだと私は思ってて、ほとんどだから、なんならもう、ね、すごいよね。狙ったようにっていうか、むしろこんな風に、こんな綺麗に、さあ2位から7位までさ、同スコアぐらいになりますかっていうぐらいのシステムなんだけどさ、1位だけおかしいからね、こんなに差つくかっていうね、本当だからバグなんじゃないかなってちょっと思うもん。なんならアリス組って負けてもマイナスされてねえんじゃないかっていう疑惑されてるぐらいだよね、このに関しては。でもこういうシステムらしいですからね、正直ちょっとよくわかんないけどね。だって2位から7位があんだけ同率になるのにさ、1位だけさ突出するっていうのがさ、まあ、考えにくいけどね。うん、よほどすごいめちゃめちゃな差があるのかもしれないけど、だからもう人数にさ、うん、多分下手しただからまだダブルスコア近くつくってことは、だから多分少なくとも他のねグループより2倍以上の人数がいるっていうことなんでしょう。そうすればまあわからんでもないけどね。うん、結局マイナスする値よりプラスする値の方がでかいから、確か勝ってプラス60で負けてマイナス30みたいな、負けてというか相手に取られてマイナス30なんで、まあ、やってるプレイ人口の数がそんだけ、まあ数が違ければ結局マイナス30されようが、いやこっちプラス60でしまくってるんでって言えるから、まあ、そのプラス60とマイナス30の差がちょうどなのかな。だからそれ結局、まあ、っていうかそれってあ、まあ一応、うん、いやシンプルに2倍とは言えねえな、その数字って。まあまあまあ、うん、まあいや、私はあんま数字得意じゃないんで、やめとこう。うん。で、対戦エリクサーを171個結構使っちゃったな。うん、まあまだまだ余力はありますが、まあ今回この辺ですかね。正直もう1950以内入れたらもうどうでもとは言わんけど、うん。ある程度はいいかなと思って。ああ、まああとは1万、最低1万5000スコア達成で、まあ、言うて今日が14日かな。いや、14かな。土曜が12だったんだよね、台風が。で、13が日曜だから14から94日ですね。うん、今日祝日らしいですけどね。うん。で、ここ最近祝日多いイメージある。結局、来週の22日の火曜とかも、確か祝日なんですよ。うん、あれはなんかやるんですよね。体感式じゃなくてなんかよくわかんないけど。うん。まあ、行けたら2万スコア行きたいけど、まあ、あとはだからランキング次第ですかね。ランキングこのまま落ちなければ、この辺1000以内ぐらい入ってればいいかな、みたいな感じっす。うん。とりあえずね。あ、でもここ死守したいかな。だいぶ協力戦エリクサーの数が違うね、ここは。800以内は目指してもいいかもね。なんならね。っていう感じでございますね。それまではいいかな。あとはここまでいかないと結構打足感がある、個人的には。やっぱり弱特攻が2枚になるかどうかの差はすごくでかいけど、さすがに285以内は難しいかな。なんだかんだね、多分、アリス組以外は割と多分金いつかしたもん。多分レナス組以外は人多そうなんだよね。一番手前だったし。よくアクパルキーとか知らないけど、とりあえず主人公っぽいからレナスにしとこうみたいな人が多分いた可能性もあるからね。うん。というわけで、ちょっととりあえずガチャでも回しますか。あとは着替えしてエンドにしますかね。まあちょっとこれね、ミスったんだけどね。エイムにしといてよかったなと思ったけど、まあいいでしょう。UR10 等ガチャが2個あるよ。うん。たまには。
10% ぐらい引いてみせましょう。このあくび祭りの私が最後。はい、おっと、見つけて一目散さんで、そういうまあ無理だよね。まあ知ってたけどね、うん、まだ持ってない SR もあるから、プレゼントのプラス以上に悪くないぜ。ほい、お、真っ赤、三目散さんなくはない、なくはない、でかいよ。うん、10% 引けませんでした。ゆいちゃん、それも持ってるね。ああ、いいね。プラス10なのか。でかい。じゃあ、SR 以上確定ガチャも引けますか。だから正直、本当にこれまだ SR 以外引いたことないからね。そろそろさ、いいんじゃないの？お、薄い赤だけど、ファイブモシナちゃんからの、うん。モルガノ様、クロスオーバーレクラス13。はーい。まあ、こんなもんかね。あ、待った。ノーマルガチャも引いちゃおっかな。次出しに。いけ。ねえ、SR 以上確定ガチャあるかな？あったら来て、レアガチャ券、レアガチャ券。以上です。はい。じゃあ、あとはお着替えでもして、まあ、ほら、スキンラビットく。ワンチャン魔法のステータス上がんねえかなとか期待したんだけどね、ダメでした。さあ、ここ、あ、ゆきえちゃんいるけね。結構ワンチャンあるぞ。ゆきえちゃんとマリさんいるから、これワンチャン取ったんじゃないか、8万5000。25万ぐらいでいい。ナイス。これナイスだね。多分ノースマッシュとかで、多分スマッシュじゃなくて多分やってるはず。まあスマッシュの方が美味しいんだけどね。はい。あ、26万出ました。美味しすぎる。イエス。これはイエス。美味しい。神と言っても過言じゃない。さあ、最後、闇魔法ですが、3パンぐらいかな。3パンで取れたら上等。あ、3パンかな。3パンで取ろう。うん。もしくはワンチャンどっかで済ませてれば、ツーパンの可能性が。いや、多分ツーパン無理だな。ツーパン無理なんでね。はい。別に魔法終わったら、マリさん第3回そうかな。無難なのがね。まあ、わかんない。まあ、その間に何か引くかもしれないからね。フィーバー中。あ、これ困って勝てそうじゃない？まあ一応稼いでこうね。ある程度ね。ほんで、あ、アイスの人いるね。これは行かせていただく。やっぱ A 以上の人とかいると、まあ結構、まあ C 以上の人がいても結構使っちゃうときはあるけど、やっぱね、行きたいよね。3米だ、つって。よし。じゃあ、あとはお着替えだけで。あ、違う。あとね、そう、忘れてた。これ、見忘れてた、つ。ね。あれ、私これ見たっけ？見たっけ？見たよね。見たよね。え？え、待って、これ見たっけ？いや、見てないんじゃないか。ちょっと待って、これ見てないか？やべえ。ちょっと待って、今日お着替えないかもしんない。ほんと、その前に言いたいことあるんで、これじゃないんだ。これ最後に見よう。これ多分、なんだろう、これ見てないまであんな、これ。見てないんじゃない？私、ほんとに。これじゃなくて、でも触れてないんですよ。私。触れてないんです。あ、違うな。ありますね。こっちが、俺の画面でかいからね。ちょっと待って。違うな。そのバー出ないで、出ないで。めんどくさいから。これ。これ触れてなかった。エテルのベジタブル大作戦。収録じゃない、収穫記念公式打ち上げ。参加者募集開始ですって。12月1日、東京都内某所にて。というわけでね、これなんかまあ、あれなんですよね。来場者には実際に着られるエテルのベジタブル T シャツプレゼント、これだけでも行く価値がある。さらにゲスト声優として、アコッチ役の桃野春菜さん、そしてフェイちゃん役の、小岩国旗さんが来ると。なかなかいいですね。最近こういうの行ってないですからね。結構ね、一時期は結構その声優さんがなんか来るよ、生で来ちゃうよっていうようなイベントとかたまに行ってたんですけどね。最近こういうの全然行ってなかったから、ちょっとまた行きたいかなっていうのもありますよね。というわけでね。で、これが募集なんですけど、抽選なんですよね、これね。だからとりあえず、でも行けないのに、行けないとしたら申し込むべきじゃないよねって思うんだよね。まあ、もう当選したら仕事なんか休んでるわっていう、私も有給ないんで有給ないからさ、知らねえっつって、体調悪いんでって、大
体調悪いんでってのは難しいな。当日言わなきゃいけないからな、それな。事前に体調悪いんでっていう予言者になるわけにはいかないからな。まあ、とりあえず募集期間が10月11日から10月24日。まだ行けます。まだ行けるんですよ。うん。まあ、ダメ元で申し込むが。ただまあ、冷やかしは良くないからね。参加できないのに申し込むのはちょっとなってのがあるんでね。で、12月1日、日曜日なんですよ。私めちゃめちゃ仕事。めちゃめちゃ仕事なんよね。でも11時半から15時ってことは、まあ一応、だから無理だね。結局土曜の朝まで仕事してるんで無理です。基本的に死にます。特に土曜日は地獄なんで基本的に無理です。体力が持ちません。死んじゃいます。なんで、土曜の仕事を休めばいいのかもしれない。いや、でも土曜休みづらいんだよね。二人しかいないからさ。一人に負担がめっちゃ乗っかるからね、あんまり休めないんですよ。悩むね。悩む。それまで、もしくはその12月までに仕事を辞めちゃえば心置きなくいける。はい。で、会場は当選者の方に別途ご連絡ということでね。いやー、私 T シャツ好きなんですよね。これ普通に欲しいわ。めっちゃ欲しい。なんだろう、声優さんのサインゲームゲーム。それはちょっと酷かな。収穫記念公式打ち上げでは企画の裏側についてスクスト2運営時のトークイベントを交えながら実際に収穫した野菜も使った特別な料理もご参加いただいた方に振る舞います。いいなぁ。あんま野菜好きじゃないけど、こういうのは食べたい。さらにスクスト2もゲストとして出演予定と。野菜の生育結果次第で料理の内容が変更になる可能性がある。なるほど。これいいですね。実際にでも育てた野菜を入れたんだよね。注意事項、本イベントは事前応募による抽選の結果、当選した方のみが来場参加できますっていうことなんですよね。だからまあ、応募しないと当たんないですからね。で、当選者の決定は厳正なる抽選の上決定いたします。先着順ではございません。だからまだ全然間に合うチャンスはある。抽選結果は当選者のみにご連絡いたします。本イベントのステージ撮影および録音、カメラ、携帯、スマートフォン、タブレットの撮影行為は禁止とさせていただきます。ダメですよ。YouTuber の人とかダメですよ。私はまだ YouTuber じゃないけどね。本イベントの、生放送での配信はございません。当日撮影が入るため、ご来場のお客様の様子がウェブ媒体等で使用される可能性がございますので、あらかじめご了承ください。マスクしていこうかな。マスクにグラサンで実況者スタイルでいきたいと思います。嘘です。イベント内容は予告なく変更する場合がございます。そもそも当たってねえからな、私。当たったとしてもね。体調の皆様のご応募、心よりお待ちしております。だが、とりあえずワンチャン、応募しようかな、っていうぐらい考えちゃいますけどね。まあ、ただ私が当選したとしても、私がサルウィンだという名乗りを上げるかは分かんないですけどね。なんかあんまりやっぱりリアルで交流って結構悩んじゃうからね。オフ会とか私が主催でやる分にはさ、もう絡む気満々だからいいんですけど、基本的になんかこう難しいですよね。私なんか特に今んとこ顔出ししてないですからね。悩ましいところですよね、その辺の話はね。まあ考えていきましょう。そういえばあと土曜日の話をしたんですけど、そう、だから今日ね、また愚痴っぽくなるんですけど、今日ね、仕事がもう本当に実際いつもの日曜日は結構ゆるゆるなんですけど、まあハードな土曜日って合体したもんでね、まあ要は土曜日の仕事分が乗っかってきたもんだから、しかもおまけに私一人しかいなかったんで、まあ地獄のようなものをね、体験をしたというかしんどい仕事をしたんですけど、その上で給料変わんねえんだよななんて思いながらも、まあ思うことはあるんですよ。何せ昨日の土曜日、まあ自宅待機を命じられ、まあ、実質お休みをいただいたんですけども、しかもその休み、なんと特別休暇扱いということで、なんか出勤扱いになっているということで、ならばこの2倍の煽りも仕方ないかという、この社畜のというね、社畜のような思考をしてしまう私がいるんですが、悲しいですね。だがしかしっていう、思うところありますが、くじけないで頑張っていきたいと思います。というわけで、はい。これって私見たのかな？ある。やっぱグループ対抗戦って言葉あったんだけど、というかその時点で私ともこれ見てねえな、今回ね。はい。バルキリーアナトミアの登場キャラクターでグループアクションでグループ対抗戦になります。はい。多分見てないな、これな。はい。ちょっとね、読む元気がないんで、今日は読まなくていいかな。やり込んでいた。モノさんやり込んでるな。それはすごい。コンププレイ。まさにやり込みだな、私。はあ、はあ。はい。レアンスグミね。主人公なんだ。やっぱり。死にゆく者の魂の律動を見て、深海や道を勇者にふさわしい側を選定する。思い知りを背負った戦だね。よく言えたな。
覚えてこないと無理だよ、そんな。フレイ組、深海に住む宝城の緑のフレイ。はい。ゲーム中では謎が多い印象ってことですね。うん。ただ、フレイってさ、北欧神話だとさ、男性、ゲフンゲフン。まあまあまあ。うん。まあ、いろいろ諸説あるかもしれないね。そうですね。私もあんまり知らないんだよね。あ、そうそう、アリスさんは、彼女はもともと人ではなく、神殺しの槍から作られた魂。そうなんだ。神殺しの槍なんか聞いたことあるな。トガビトの剣を覚えてるんだよ。うん。あの、聖属性なんだ。なんかちょっと闇属性の雰囲気があったんだけど。ああ、で魔術師なんだね。やっぱ知らないな。はい、エイミちゃんは知ってますよ。ドラゴンに変身しますね。知ってます。はい、左使いね。うん。うん。そうですね。クワバラ、クワバラ。そして、はい、白霊のバギリー、双剣使いの戦乙女。彼女の出場などに包まれてる。あ、そうなんだね。ああ、真相に。進歩すぎる。アーリー、漆黒の鎧を目につけた謎の戦乙女。アーリーはでも1からいたもんね、確かね。あれでも、あれって隠しダンジョン？いや、どっちだっけ？ちょっと覚えてないな。レザーアドバルですね。天才魔術師なのですが、ストーカー野郎ですからね。レナスに異常な執着を見せるという設定。はい。ゲームでは闇属性アタッカーとして割と強いかも。アタッカーというか、でも魔術師だよね。あ、でもアナトミアの話か、そうか。そもそもね。いや、いいと思います。むしろちょっとそこが聞きたかったからちょうどいい。なるほど。ちょっとだから、バルキリーシリーズまたやりたくなったなーっていうところありますよね。こういうの触れるとね。もう選んじゃいました。で、そう、ここで、この辺は見てないからね。ちゃんと私が見てないとこもあるか。そうね、グループ順位報酬っていうのがそもそもあったんよね。もともとグループ対抗戦のメリットだよね。アドリブ力ね。はい、レナスボックスは全部引きました。はい、いろいろとね。はい、スコアタッチ、はい。グループ報酬はさっき見ましたね。で、特訓ランキング報酬もあるよ。このグループ内ランキングだから、まあ逆に言うと、だからアリス組の人がグループ内ランキング結構上げるの大変なのかもね。人口が多いから、多分。ここだけの話ですが。お任せを選ぶのがいいかもしれません。これね、よくあるやつね。はい、称号もあるよ。はい、知ってる。もう知ってる、始まってる。はい。もうね、優しいですよね。はい。はい、今更読みました。ごめんなさい。読んでませんでした。これも読んでないってことでしょ？今日は着替えなしですね。ごめんなさい。出た中二病の。死の先を行くものよ。インフィリアと。ケイオスブリンガー違う、そうじゃない、撮っていたバルキリーじゃなかったのかっていう。さすが12秒たまんないですね。バルキリーじゃなかった、ケイオスブリンガーたまんねえ。まさに12秒2019年10月も自動車の登録というか、新しいメドルって言ってて、即興。さすが。めっちゃ出てくる、決まり文句。いいね。はい。
でも結構好きですよ、それ。うん。まあ、結構実際北欧神話がベースになってる漫画とかね、アニメとかも他にもありますからね、結構好きです、実際。うん。ぴょんこぴょんこ。うん。センスが強いさ。うん、竜を押せばかな。みんなプレイしている。うん、かっこいいキャラいるよ。うん、いっぱいいるよ。うん、で、私もちょっとまたやり直したいとめっちゃ思っている。まあ、最近ちょっとね、レトロゲーで攻めてるけど、プレステもちょっと触りたいよね、実際ね。うん。ゲットアウェイン、怖い。よしよし。劇とかも結構ね、参加すると、おお、通りすがに、すでに入れられている。これはなんなら声当てた方がやっぱり面白そうなとこはあるんですけどね。うん。地下が違った我々アース神族が悪を浄化するためにその魂の力を貸せということやね。どうせ死んじまうんだし私の力でよかったら貸してやろうじゃねえかって、こんぐらいの感じでやってそう。いや別にやっぱりもっと思いっきり戦士に問い当たり言って、ちょ何すんだよ隊長。今の私は死にかけてるけど、ゴー戦士だぜ。はむかってみれば、どんな相手も粉々にしてまうぞ。ああ、それそれ、そのチャーチャーターンがする。結局読んじゃうっていうね。うん、でもこういうの好き。ライブ感のあるやりとりでした。若手さんは、終始楽しく演じられていましたわねって、私、もう終わったの、通りすがりの役目はタックルで終わったのか。うん。うん、時間演技とか割と好きなのかも。ラブも似たところがあるしね、ダメだ。今やっぱ噛むからやめます。読みません。もうカッチンカッチン。うん、まあある程度ねいいんだよね、素のある程度素というかなんか出さんとやれないと思うよね。なんかね変に演じようで考えると絶対なんかその緊張したりとか硬くなって本来の何かが出ないですからね。うん、何かがね。うん、はい。え、まだあんの。あ、なんか結構細かいぞこれ。死に瀕したお前の声が聞こえたぞ勇者よ。さあ命を落とすのは惜しいだろうが我らと共に来るな。あーんバルチン、いつも以上に甘い声だよ。まだ死ぬどころか元気になっちゃうんだよ。これすがん。ちょっとまださっきのネタダンスと違うでしょうね。うん、じゃなかった勇者よ、お前は瀕死だったはずでは。どうしようかな。勇者にとどめを刺す。おお勇者よ、ついにお前の魂は深海へ誘われることとなった。今育てちゃったんだよ、ふざけすぎちゃってごめんね。まあ、ええー、声はないろんな意味で。うん、アドリブも過ぎるでしょ、いかがなんだろう。まあ確かに幼稚園ってそういうキャラではないんかなっていうね。うん、トリックスター無慈悲と、無慈悲と言わないで。寸止め、それはそれで問題が。うん。あ、評価してもらえたわ。あざす。はい、いくつか続いた。なるほど。通りすがりの男も、男といえば猫ですけどね、私はね。うん。はい、そいつ。ほうほう。点上げでしたわね。点上げってなんだ。何かとね、さすが意識高い。うん、声のあり身のこなし、感情を込めた演技、そしてアドリブ力も鍛えているんだ。これだから、これゆえのアドリブ力だと。なんか、なるほど、これを読まないと理解できなかった。アドリブ力、ずっとアドリブかって言ってました、ごめんなさい。うん、そうね、このエイミンの衣装のさ、このちょっとしたドラゴンの羽とかさ、この尻尾みたいなのがちょっと欲しかったんだよね、パーツとしてずれた。うん、ちょっとだけね。あれ剣もあるんだっけ、剣はオディールの、いや、うん、取れ。うん、シリアスで重厚なストーリーを楽しめる。なるほど。うん、ぜひプレイしたいですね、あのスマホ容量があれば、そして時間があればですね。うん、
ほんと珍しい個性やアクセと即興劇の魅力にハマったエテルの一同は、その後もホタルのスパルタをものともせず演劇のトレーニングに打ち込むのだった。はい、おしまい。というわけで、はい、もう太鼓さん始まってるんでこの辺はいいです、ごめんなさい。うん、はいはい、まあ佐々木レベルもマックスにしました。はい、もう演歌チャガール、これはね、はい、あのとりあえずね、ぜひね、ステラコインに魅力のある方々は、継続力のある方々はね、ぜひぜひ、お買い求めください。この機会をお見逃しなく、ということでですね、はい。うん。というわけで、じゃあ今日はこの辺にしておきましょう。長々としちゃったんでね。さっきのやつね、打ち上げね、打ち上げのね、申し込み、とりあえず申し込みだけしておこうかな。当たるとかじゃないですからね。当たったら、頑張っていきたいと思います。足しげくね。足しげくそれも違うな。何度も通うことだからね。一回限りなのにね。うん、まあいいでしょう。じゃあそんな感じでお疲れ様でした。特権イベント、まだまだ頑張っていきましょう。では。